いいんだよ、車納車大丈夫な。まあなんとかもうちょっとあ、そういいんだ。悪いね。さっき席のスターターであ、これか。動揺してる。忘れたねか。こうか。リバース何動かねえんだよ。バッテリー余っちゃうか。そうメンテってなんだろう。うん。おかしいな。じゃあね、たまにね、なんかね、かからん時があったんだよ。そうだよね、ないもんね。モービリアもねっけな。